朝8時の大阪梅田。早朝から並ぶ人たちのお目当ては。3、2、1、オープンです。お待たせいたしました。今日から発売された年末ジャンボ宝くじです。発売初日ということで宝くじ幸運の女神も登場。一等と前後賞合わせて10億円が当たるとあって期待も膨らみます。当たってから考えよう。2、4、3、5、75万。今日は2500枚。とりあえずお家買います。できる豪遊は全部したいと思います。海外に1年間ぐらい行きたいです。仕事はちょっと彼に頑張ってもらって年末ジャンボ宝くじは来月22日まで全国で販売され、12月31日の大晦日に抽選が行われます。あんたが言うた逆のプレー